ちの寂しさなんて風と語れば耐えられもしたのに、あなたに出会って愛してしまってからのこの寂しさには耐えられません。いつもあなたのそばにいたいよ、いつもあなたを見つめていたいよ、いつもあなたのために今日があるのさ。心が伝えられないのは寂しい、これが恋なんだ、人を愛することなんだ。自分が自分でどうにもならない、眠れない夜窓を叩く木枯らしの声に告げることのできない愛が人